tripping. もうこんなものに価値などない。向かってこい。もう遊びは終わりだ。これで全てを終わらせる。構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
きなだけ近づいてこい。ただしこれが最後だ。なぜならばこれで終わりだからだ。形状21。無限人乱作品。時々あの日を経験していなかった終わりがどうなったのかって考えることがある。Jig tripping.